皆さんこんにちは。今日はお越しいただきありがとうございます。第1部を担当しますミルカです。私たちは静岡県東部を中心に活動する結成18年目のアマチュアフォルクローレのグループです。南米インカ帝国の言葉ケチュア語で
いろいろな色が混ざり合ったという意味のグループ名の通り、年齢も職業も様々なメンバーですが、一昨年のアクシスの夕べでのアタルパさんの前座で2曲ほど演奏させていただいたご縁で、昨年そして今年と第1部を担当させていただいています。洗練された演奏は第2部のアタワルパさんにお任せして、第1部では元気しか取り柄のない私たちがアンデス地方の歴史や文化なども紹介しながら、歌のある曲を中心に演奏させていただきます。私は MC を務めるモモリンです。担当はパーカッションでグループの平均年齢を下げるという大事な役割も果たしています。どうぞ最後までお付き合いください。さて、1曲目はご挨拶の意味も含め、フォルクロールの中で最も有名な曲であるエル・コンドル・パサ、日本語訳でコンドルは飛んでいくをお送りしました。フォルクローレという音楽はラテンアメリカ、主にアンデス地方の民族音楽を指す言葉として使われています。アンデス地方というとマチュピチュやナスカの地上絵などを思い浮かべる方が多いと思います。フォルクローレとはこの地域で日本でいう祭り囃子であったり民謡であったり、また演歌やポピュラー音楽などとして現在でも向こうの方々に親しまれている音楽です。フォルクローレでは皆さんが普段見慣れない楽器を使って演奏をします。早速ですがいくつかの楽器を紹介したいと思います。明日笠からお願いします。皆さんフォルクローレというとまず思い浮かべるのはこのケーラだと思います。一番ポピュラーな楽器ですね。まず音の出る原理なんですけど、構図はとても簡単で、ただこの円筒の上を切って U 字型に削ってそして音の出る原理はこのリコーダーと同じなんですね。リコーダーは、この吹き口がついてますので、あんまり角度を変えても音が変わらないんですけど、これは吹き口がなくてちょっと変えるとあんまり分からなかったですけど音程がするので、その辺も使って上手な人は演奏するという楽器です。エアリードの楽器です。ケーラでした。はい、サンポーニャの紹介をします。サンポーニャ担当してますノンさんです。サンポーニャっていうのはこういう風な感じの楽器なんですけど、実はこっちが塞がってるんですね。私のような年齢の人だとコーラの瓶を吹いてボーとか鳴らして遊んだりとかしてると思うんですけど、原理一緒です。ちょっと風のような音がするサンポーニャでした。真ん中の太鼓です。太鼓は日本と違って軽いです。こんな軽いです。で、日本ととても違うところはここは毛がついています。後ろも実は毛がついています。で、真ん中は叩かれすぎちゃってどっかのお父さんみたいにちょっと出るところです。でも今日は毛がついてる太鼓です。ボンボと言います。ボンボンボンというからボンボというそうです。エリリンと申します。私の持っているこの楽器、リズムを取るのに使います。チャフチャスと言います。でこちら何でできているかと言いますと、ヤギの爪でできています。先ほど紹介になりましたボンボ、あれに貼ってある皮はヤギの皮ですね。でアンデスの方々は家畜としてヤギを飼っています。でヤギの中身は種、皮はボンボに貼り、すねはチャフチャスにするという、とても無駄のない生活をしています。チャフチャスです。ありがとうございました。ただいま弦楽器以外の楽器を紹介しましたが、アンデス地方にはコロンブスの新大陸発見後に
西洋人が持ち込むまで弦楽器はなく、インカ帝国時代までのアンデス地方では笛や太鼓だけで演奏されていたと言われています。フォルクローレや楽器を簡単にご紹介したところで、2曲目を演奏したいと思います。2曲目はラ・マリポーサ、日本語訳でチョウチョウという曲をお送りします。この曲はボリビアのオルーロという町のお祭りで演奏されるモレナーダという独特なリズムの曲です。このモレナーダでは華やかな衣装や踊りとともにあるユニークな楽器が使われるのですが、ゴッティさんお願いします。こういう楽器を使います。これはマトラカという楽器で、スペインの侵略後、鉱山で働かされていた奴隷が足かせをはめられていた時の鎖の音を真似たと言われています。少し悲しい話になってしまいましたが、今ではモレナーダには欠かすことのできない楽器となっています。独特な楽器の音色、そしてその歴史を知ることも民族音楽の魅力の一つだと思います。歌詞はスペイン語ですが、訳すとマトラカの音に合わせてみんなでモレナーダを歌おう、踊ろう、手拍子打ってかかとを鳴らしてお祭りを楽しもうという意味です。曲の途中に手拍子、足踏みもあるので、皆さんにも参加いただき、一緒に楽しく演奏したいと思います。「
リポーサチョウチョウでした。ところで突然ですが、皆さんはランバダという曲を知っていますか？私が生まれる15年ほど前の1989年にフランスのカオマというグループが演奏し、世界的に流行したダンスミュージックです。特徴的な男女の踊りを覚えている方もいらっしゃるのではないでしょうか。実はこの曲の原曲はフォルクローレで、ボリビアを代表するフォルクローレグループであるロス・カルカスのロランド・セフェという曲のメロディーを勝手に使用し、アップテンポに編曲したものだったのです。当時は今と比べて著作権の制度が曖昧だった事情もあるようですが、一方でランバダのヒットにより原曲の知名度も上がり、今ではコンドルは飛んでいくなどとともにフォルクローレの定番の曲として親しまれています。原曲は愛する人との悲しみの別れを歌った哀愁のあるしっとりとした曲です。それではミルカミルカの歌姫ゴッティが歌い上げます。ロランド・セフェ、日本語訳で泣きながらをお届けします。1番はスペイン語、2番は日本語で歌いますので、歌詞にも耳を傾けてみてください。
ございました。ロランド・セフェ、泣きながらをお送りしました。さて、日本の反対側にあるアンデス地方ですが、実は私たちの生活に深い関わりがあることを知っていますか？例えば、皆さんがよく食べるトマトやトウモロコシ、そしてじゃがいもも実はアンデス地方が原産の野菜なのです。アンデスではこのじゃがいもを高地の気温の寒暖差を利用して夜家の外に置いて凍らせ、昼間に足で踏みつけ水分を絞り出す作業を何回か繰り返して干しじゃがいものチューニョという保存食にしています。調理をするときは水で戻して使うのですが、割と弾力のある不思議な食感の食べ物です。次の曲はこのチューニョを題材にした恋の歌です。去っていった恋人との思い出を胸にチューニョの花の咲く頃にまた会いましょうと願いますが、チューニョは干しじゃがいもですから長く咲くことはありません。もう会えないですねという失恋の歌なのですが、ラテンらしく明るくノリの良い曲となっております。ではお聴きください。クアンド・フロレスカ・エル・チューニョ、チューニョの花の咲く頃に。
ありがとうございました。クアンドフロレスカエルチューニョ、チューニョの花の咲く頃にでした。さて、アンデス地方では今から700年ほど前に現在のペルーやボリビアを中心に広大な領土を持つインカ帝国が誕生し、高度な文明とアンデスの山から生み出された黄金など豊かな富とともに繁栄しました。しかし、その豊かさが結果として後に西洋の侵略を招くことになってしまいました。1492年、コロンブスの新大陸発見とそれに続くスペインやポルトガル等の西洋人により、その後50年も経たずにインカ帝国は征服され滅亡してしまったのです。新大陸の発見、征服、出会いなどさまざまな見方がありますが、少なくとも先住民の人々にとっては辛く悲しい歴史の1ページでありました。続いてお送りする曲は「レギルナ」という曲です。インカの末裔であるギチャー族の言葉で人々の悲しみという意味です。
ました。ヤギルナでした。それではここで楽器紹介第2弾に行きたいと思います。サピートさんからどうぞ。はい、サピートです。では、ここからは弦楽器をいくつかご紹介したいと思います。まずはですね、こちらの楽器、チャランゴと言います。コンドルが飛んでいる一番初めのこの音でも有名だと思いますけど、これはスペイン人が、弦楽器をですね、身体力に持ち込んだ時に、先住民の方々がそれを見て真似て作ったのが、原型だと言われております。今ではですね、こういう、これはちょっとギター、シッペリューのタイプだったりですとか、ボリビアのタイプあるんですけれども、これ元は何を使っていたかと言いますと、これ分かります？さっきもマトラカでありましたけど、アルマジロなんですね。アルマジロの甲羅を一番初めに貼り付けて、ここに作ったのがルーツだと言われています。で、今では地域の方で愛されているようなお祭りなんかではこういうですね、こういう鉄弦を使ったような形になって多様なフォルクロールのこの豊かさを支えている楽器です。チャランゴです。はい、ひょろすくと申します。今紹介がありましたチャランゴ、これが非常に高い、音を出すんですね。で、この後に、紹介する見慣れたギター、このチャランゴとギターの間が2オクターブ離れているんです。で、その間の音を埋めようということで作られたのはこのロンロコという、比較的新しい楽器ですね。このような音がいたします。ロンロコです。はい、ストラトと申します。見慣れない楽器がたくさんある中でですね、唯一、これは見たことあるというのはこのギターですね。音は低いけど値段は高い。そんな楽器です。よろしくお願いします。以上、楽器紹介第2弾でした。それでは演奏も折り返しを過ぎましたので、ここで一息つきたいと思います。コーヒーブレイクならぬこの曲をお楽しみください。
んや荻野目洋子さん、古くはザ・ピーナッツも歌っていたコーヒールンバです。原曲はベネズエラのモリエンドカフェ、日本語訳でコーヒー豆を弾きながらという曲です。ベネズエラの曲ですから、もちろん歌詞に出てくるアラブの偉いお坊さんというのも全く関係ありません。私は YouTube でしか聞いたことはありませんが、外国の曲のメロディーに日本語の歌詞をつけて親しまれた昭和歌謡の名曲だよとメンバーのおじさま方が教えてくれました。さて、次の曲に行きたいと思いますが、ここからは先ほどもご紹介したボリビアのフォルクローレグループロス・カルカスの曲を3曲演奏したいと思います。ロス・カルカスは日本でいうとサザンオールスターズのようなグループで、メンバーを変えながら50年近くボリビアで親しまれている男性グループです。ミルカミルカの男性メンバーが着ているポンチョも彼らが演奏できているポンチョを真似て作成しました。最初にお送りする曲はムナスカチャイ、愛しているという曲です。ゆっくりとしたテンポの曲で、前奏や間奏には田舎の祭りで演奏される伝統的な演奏のスタイルが取り入れられています。歌詞は、あなたは私の愛、私の生きる理由、そして私の喜び。あなたは悲しい私の毎日の暮らしを花園に変えてくれた。本当にありがとう。という内容で、1番がケチュア語、2番がスペイン語で歌われます。それではお聴きください。
ナスカチャイ愛してるでした。続いてお送りする曲は1980年代初めにラテンアメリカ中でヒットしたわややいという曲です。この曲のヒットによりロス・カルカスの知名度はボリビア国内からラテンアメリカ全体に広まりました。歌詞の内容をご紹介します。今日私の辛い悲しみをあなたに語ろう。私の魂の中にある孤独、私の悲しい失望、そして抱き続けてきた幻想と夢をあなたに語ろう。山と谷に囲まれた中で私は生まれ、魅力あるワイルのリズムが私を育ててくれた。チャラン語の鳴ることに花が咲くとき、サンポーニャの音が風に乗って響き渡る。わいやいやい。この曲は支配された民族が自分たちの言葉で話すことを禁じられ、感情をわややいという言葉で表したという古い言い伝えをもとに作られたそうです。それではお聴きください。「
楽しんでいけてますか？ありがとうございました。わややいでした。さて、いよいよ第1部の最後の曲となりました。第1部では歴史や文化、楽器、そして歌詞の紹介などとともに私たちの演奏をお届けしましたが、いかがだったでしょうか。改めまして、本日はイルカビルカの演奏にお付き合いいただきありがとうございました。私たちは日本のグループですので、東部地域のいろいろなイベントなどで演奏する機会をいただいています。これからイベントなどで見かけたら、ぜひお声掛けください。最後の曲はロス・カルカスのボリビアという曲を演奏したいと思います。歌詞を簡単にご紹介します。ボリビアよ、私たちはあなたの勇気、あなたの力、あなたの若さとなろう。私は解放の叫びを上げたい。あなたのこれからの未来がより良いものとなり、微笑みにあふれたものとなることを願って。1970年代後半、軍事政権から民主化へ移り変わる中で発表されたこの曲は、自分たちの思いをこの歌に重ねたボリビアの人たちを勇気づけ、ボリビア第二の国家とも言われ愛されています。それではお聴きください。Bolivia.
要求されたようでされたかな、スタートだ。今日は本当に先生たちありがとうございます。ありがとうございます。最後の曲はこう踊ったり手拍子も好きでやっちゃっていい曲です。ありがとうございました。